とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日はタワーの攻略ですね。たくさんコメントありがとうございます。今回は難しくて、7階が攻略できないっていう人が結構いるみたいなんですよ。今日は、1階から10階までやります。で、次が11階から21階ですね。やっていきましょう。ではスタートです。まず 1,2,3 回特に問題ないと思います。やっぱりね、今回の一番の山場は、7階だね。7階、前半は7階が難しくって、後半が、16階17階かな、そのあたりがちょっと難しくなってます。もうえぐいぐらい難しいよね。本当にマルチで行った時びっくりしたもん。でもちょっと、コツが分かればいけるとは思います。で、7階のボスを倒すにあたって必要な装備があります。それがメイスです。まさかのメイスですね。持っていってください。メイスがね、重要になるんですよ。7階のボスに行くまでで一番火力のある武器ってこのメイスなんですよ。なので、そのメイスで、力押しして倒すっていう感じになります。多分それが一番安定するかな。他のなんか小技みたいなのを使うにしても、なんかちょっとね、事故ったりするし、ダイナモ貯めたりとか、ちょっと時間かかったりするので、やっぱこれが一番ベストかなと、やってて思いましたね。はい。では2階クリアです。はい。で、ここ何もいりません。で、3階に行きましたらエンチャント入れましょう。メイスに追い打ちを2ですね。追い打ちを2入れてください。で、2入れたまんま、6階の商人で、黄金装備に変えましょう。エンチャント先に入れとかないと、エンチャポイントが1ポイントちょっと無駄になっちゃうんだよね。なので、まずはエンチャントを入れて強化するっていうのをやってください。本当にもったいないんでね、エンチャポイントって。なので、そこは注意してくださいね。で、今やった通り、ここで戦うと結構安全に戦えます。凍結攻撃を食らわなく、食らわないわけじゃないんだけどね、食らいにくくなりますので、あそこで、耐久しながら戦っていくと安全だと思いますので、試してみてください。よし。では3回クリアです。次に行きましょう。報酬はいりません。で、次4回ですね。4階は、槍を持ってるやつだね。あいつが3体出てきます。あれがね、2体とか重なってくると、ちょっとめんどくさくなりますので、必ず1対1になるように、仕向けて戦うようにしましょう。あ、ナイスナイス。今回は、うまいこといきましたね。メイスの最後の一発だったらば、一撃で沈めることができるので、まあ、最後の一発をうまいこと当てる感じね。で、やるといいと思います。最後の一発を当てる。こんな感じだね。もうリーチ長いからね。戦いにくいのよ、こいつ。なので、一撃でね、沈めてあげましょう。んで、こいつでおしまいですね。4回クリアでーす。で、ここ、地雷を持っていってください。まあ、地雷持っていく人は多いとは思いますけどね。地雷は、やっぱり、使いやすい。アップデートで、だいぶ使いやすくなりましたもんね。前までは、ちょっと、自分もね、ダメージを食らうリスクがあったので、使いにくかったんだけども、だいぶ良くなりましたよね。ダメージもでかいし、で、しかもノーリスクで打っていけるっていうことでいいもんね。
で、ここ、支給箱ありますので、必ず忘れずにね、取るようにしてください。クリアまでに確か今回はね、3回あるかな、箱が。うん、なので、その3つとも忘れず取りましょう。あとあとね、ほとんど弓で戦っていくことになるので、矢がすごい必要になります。で、ボスの手前の、報酬ですね。これ、狼のアーマーを持っていきましょう。で、エンチャント入れますね。狼のアーマーに、ポーションバリアを2です。ここで2入れます。で、この金細工商人で、メイスをパワーアップするでしょ。で、ボスの部屋に行きます。で、ボスの部屋に行ったらば、ポイントが1ポイントつきますので、これでポーションバリアを3まで上げる感じですね。で、ポーションバリア3。で、追い打ちが2。あー、ちょっと待って、メイスに痛みサイクルついてるな。嫌なやつついたな。まあいいや。倒し方はもう簡単ですね。敵がこの辺出てきますので、地雷を置いてください。一発でも当たれば大丈夫です。で、とにかく攻撃をして、で、危なくなったらポーションバリアを入れて叩く。はい、これで OK ですね。じゃあ OK。 わあ、ちょっと痛みサイクルがこれはいや、いらなかったな。デバフだったっすね。うん、まあ痛みサイクルつくことはあんまないと思うんですけども、まあ今の感じで戦ってみてください。攻撃をして若干ダメージが減り出したら、ポーションバリアで、まずは、ポーションバリアで倒すということですね。うん、まあ一体だけ倒してしまえばあとは何とでもなるんで、うん、まずはポーションバリアで一体頑張って倒してみてください。では、ここ報酬ささやく槍変えていきましょう。で、ここから10回までは特に問題はないと思います。槍のリーチの長さを使ってね、うまいこと立ち回っていきましょう。で、ここもあれ、箱があります。忘れずに取ってください。やっぱね、この矢がものすごい重要だからね。あぶね。で、槍はこのね、上のやつとかにも攻撃が届くんですよ。なので安全に戦っていきましょう。じゃ、この安全性っていうのはね、本当に槍のいいところ。槍はこうやって戦っていくといいですね。 OK。で、箱がありますので忘れずに。で、倒した後は、あとは下に3体かな、あ、4体かな、こいつらを倒しておしまいです。あと1体、315本あればまあまあ大丈夫です。で、ここで、今回の主役、乱射のクロスボウ、取ってください。で、エンチャント入れていきましょう。マルチショットですね。2で十分です。まずはね、あとあと、3欲しいところですけど。まずは、これでいいですよ。よし。おっしゃー。で、ここもうまいこと。距離をね、保って戦えれば、まあ、安全に行けますので、うまいこと、この槍の特性をね、出しつつ、いっちゃいましょう。まあ、リーフリーフが2体いるんですけども、そう問題でもないと思います。じゃあ、あぶね。もうちょいかな。あそこだ、あ、リーフリーフが。いましたね。よし、おいで。おお、危ねえ。危ねえ。倒したと思ったんだけどな。
はい、では9回クリアでーす。めちゃくちゃダメージ食らったね。はい、報酬何もいりません。そのまんま行ってください。でここもねちょっと敵多いです。だけども、壁をうまいこと使っていければ大丈夫だと思います。壁をうまいことを使って、凍結しなければまあ問題なくいけると思いますので、まあ、こんな感じで壁を使いつつ、行ってください。あ、で、弓もどんどん使ってくださいね。そんなに、矢は必要ではない。まあまあ、必要ではあるんだけど、支給箱を、3つ取ったらば、まあ、大丈夫なので。いない?あれ?ああ。そんなとこにいるんかい。はい、では10回クリアでーす。でここ報酬で両刃物ですね、これを取っていきます。はい、ということで今日は1回から、10回までいきました。まあ、今回の一番難しいところ、7回のボスですね。あそこはぜひメイスとポーションバリア、これを使って、攻略してみてください。いろんなね、バージョンを試してみたんだけども、やっぱメイスとポーションバリア、あれが一番簡単だったかな、俺は。まあ、ぜひやってみてください。ということで、次は11回から21回までの、攻略となります。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。